こんにちは、みなさん。フィリピンからのクリスのチャンネルへようこそ。ご覧いただきありがとうございます。For today's reaction video I am watching, I started watching it thinking it was going to be a heartwarming story about a samurai girl. But the video is from this channel. では早速、始めましょう。すごく刺激的かつ風変わりな第一話だった。大好き。アニメーションも鮮明で美しい。正直最初は土曜にのんびり見る軽いコメディタッチの日常系アニメだと思っていた。けど、これは予想以上に良かった。とはいえあの街全体が焼かれるシーンは悲しかったけどね。どういうわけか、これはいわゆるジャンプのバトル少年漫画ではなく、可愛くて落ち着いた感じの日常系アニメのように見せて宣伝していたよね。それは当然、破壊や虐殺部分のネタバレは厳禁だからね。約束のネバーランドの最初のプロモーションが穏やかな感じだったのもまさに同じ理由からだ。リコリスリコイルも同じやり方だったよね。全く何も知らずに見始めた。てっきり心温まるサムライガールの話かと思っていたから驚いた。同じ。トレーラーを見た時は、お、可愛いアニメが始まるなって感じだった。そしたら本編ではボールがいきなりクビになっちゃうんだもん。とはいえ素晴らしいエピソードで見入ってしまったよ。まさか、こんな記憶を見た後で。こんな悲惨な最後を迎えるとは思ってもいなかった。あと首を落とされたのがエボ兄弟の兄だと気づくのに時間がかかった。髪飾りは同じだけど、処刑の時にお下げ髪が切られてしまったせいで違って見えたんだね。ああ、最初見た時はあの二人のことだなんて全く気づかなかったよ。あそこは残酷すぎたね。最初は時行と頼重のお笑いがしばらく続くと思ったんだけど、一気に話がダークになったね。あの清子という少女がレマルクされて殺されたなんてショックすぎるよ。そして時行があの裏切り者高氏にどうやって復讐するのか、がぜん興味が湧いてきた。この第1話は全体的にすごく良かった。作画もアートスタイルも良いし、とりわけアクションシーンがかっこよすぎた。あとエンディングもかなりおふざけな感じでいいね。ストーリーと戦闘シーンが途中からほんと一気にダークになったよね。ボールが上がれば首が落ちる。刀が鞘に収まれば人が切り刻まれ崩れ落ちる。うん、かなり唐突な形で一気に暴力の波に飲み込まれたね。そしてさらにそこでは様々なことが起こっていて、その全てを把握するために何度か見直さないといけなかったよ。ただ時行が侍の足元を滑り抜けるとき、一人がもう一人の腕を切り落とすシーンはなんだかちょっと笑っちゃったけどね。わお、クローバーワークスがまさに完璧な仕事をしてくれた。キャラの動き、光の表現、アクション、背景、全部が全部素晴らしい。と思ったらまさかこんな展開になるとは。何か悪いことが起こる予感はあったけど、ここまで残酷な展開は予想外だった。ただこの手の歴史を再解釈した作品ってのは大好き。平家物語も素晴らしかったよね。だからきっとこれも自分にはすごく面白いはずだ。とりわけ制作陣がかなり力を入れて作っているのは一目見れば明らかだしね。ウィキペディアで先の展開を調べたい衝動に駆られるけど、今はまだネタバレしたくないので我慢することにする。平家物語はあれほどの傑作ながらそれに見合う評価を受けていない。平家物語は信じられないぐらい良かった。最初は登場人物の名前を覚えるのに苦労したけど、独特の洗練された雰囲気と優れたストーリーテリングが特に印象的だった。このエピソードでも平家の滅亡について触れていたね。日本の歴史って本当に興味深いし魅力的。なぜモンゴル軍の侵攻から日本を救った方の北条を題材にしないのか。あと、時助は何も悪いことをしていない。中国朝鮮を含めたモンゴル軍を神風によって退けた話は何度も出すのにね。滅亡ってことは鎌倉殿の13人ってこれの前日端的な位置づけでいいの？合ってる。あれは北条がどのように権力を掌握していったかがしっかり描かれた素晴らしいストーリーで大好きだったな。特に野心を持たない少年から冷酷な策略家の一面も持つ暴君へと変貌していく過程の描き方が実に見事だった。暴君って言うけど他の裏切り者の侍たちと比べればそれほど悪い人物ではなかったはずだよ。今回の新作アニメの中でも屈指の出来栄えで、全体のクオリティ、特にアニメーションの質の高さに感動。あとオープニングもすごく良かった。色使いをより鮮やかにしたフィンランドサガという印象を受けた。この1話からは制作陣のこの作品に込めた愛と心配りが感じられる。戦士になりたがったトルフィンを戦闘から何が何でも逃げ続ける時行へと主人公を入れ替えたみたいだ。とはいえトルフィンと同じく時行にもまた、厳しい試練が待っているだろう。でも少なくともトルフィンは母親と姉が生きていることを知っていたから、そう考えると時行はある意味でクヌートに近いのかもしれない。とまあそれはともかく言いたいことはわかる。このアニメ、なんでトライフォースが出てくるの？これってゼルダとは関係なく何か象徴的な意味でもあるのかな？あれは北条氏のシンボルなんだよ。ありがとう、ここに詳しい人がいて助かった。人は日々新しいことを学んでいくものさ。トータル王将軍2は一時期無料配布されていたからてっきりみんなプレイ済みかと思ってた。まあ冗談はさておき、自分の場合、北条氏の家紋を知ったのはこのゲームがきっかけなんだよね。わお、前回ハイラルを冒険してから、あそこではこんなにも色々なことが起きていたんだね。
実際、宮本茂はトライフォースのデザインを北条家の家紋を参考に作ったんだよね。こいつら金剛先生に何をしたんだよ。あの弱々しくて情けない灰という返事には驚かされた。傀儡指導者でもこれほどに滑稽な描写は見たことないよ。この主人公の子供について興味が湧いたので調べてみた。思っていたのとは違ったぞ。これはまずいみんな。生き延びて生き延びて英雄になるって、一体どういうことだ？作者は歴史改変のエンディングを用意するつもりなのか？そうじゃないならどうするつもりだ？時行は大変な逃げ上手。歴史書に自身について本当の事実を載せることからも逃れるほどにね。おそらく結末はこうなる。歴史的には彼は死んだことになっているが、別の身分を手に入れ、誰にも知られることなく人生を謳歌している、と。つまりヤングガンをショタ侍でやるってこと？どうして彼はこんなにもみだらな表情をしているのか？漫画版では、危険な状況に置かれたことに苛立ちを覚えつつ、敵から逃れたことへのわずかな高揚感も覚えたような描写がされている。アニメ版では、死の危険、そして男たち、に接したことで、明らかに性的興奮を催している。クローバー何やってんだよ。アニメでは怒りを示す青筋を小さくしすぎ。好みのタイプのショタにこんな風に見つめられて俺はどうすればいいのか？正直これのせいで10点満点から8点にまで落ちてしまった。こういうのは一度だけにしてもらいたい。え、ショタってつまり男なの？ずっと女だとばかり思ってた。それなら主張継続するか。第7王子が終わったと思ったら次はこれ。一体日本は俺にどんな感情を抱かせようとしているんだ？ショタもいいけどもっと巫女要素増えてほしい。ショタコンだけど巫女も好き。まさにこの作品は自分のために作られたように感じる。ショタ巫女なんてものがいたら？今はただ無双することしかできない。ルカ子がいるだろ。あと女装神社をプレイしろ。きっと気に入るよ。本来侍なら戦場で敗れたら自害するものだけど時行は敗れても決して勝利を諦めない。友情、努力、勝利、まさに時行は少年ジャンプの主人公にぴったりだな。だから時行がいくら美しいからといって性的な目で見るのはやめるんだ。仲間たちと共に勝利を目指して懸命に努力している時行に対してすごく失礼だ。で、今の時行は何も成し遂げてない負け犬でしかないんだが、なぜそんな奴の気持ちを尊重しなければいけないんだ？今の奴にできることはせいぜいみんなのおかずになることぐらいだろう。ショタ好きじゃないけど、なっちまいそうだよ。松井もこれには大満足。権力者である北条一族を滅ぼすのは理解できるが、農家やその家族まで虐殺しなければいけない理由は何だ？農民を殺したら誰が農作業をするというのか？これはまさに資源の無駄遣い。こんなことをしていては支配下にいる人々に必要な物資を供給できなくなるだろ。日本人はバカなのか？権力を握る過程で自身が容赦ない人間であることを示すため現地の人々をその見せしめにする。その後、配下の者に土地を分け与え、その濃度に作用をさせるんだよ。数ヶ月にわたり人となり合わせの過酷な戦場にいた兵士は、チャンスがあれば役立つ行為に走るもの。そして将軍もしばしばこれを黙認する。兵士の士気を維持するためにね。自分の記憶が確かなら、後に役立つが起こる仕組みについての説明があったはず。要するに役立つは兵士の戦闘に参加するモチベーションになっているとかなんとか。クローバーワークスが本当に素晴らしい仕事をしている。こんなに鮮やかな色彩のアニメというのは新鮮。そして戦争の持つ残酷さをごまかしたり美化したりせず、ありのままに描こうとしているのが見ていて伝わってくる。暗殺教室は大好きなジャンプ漫画なんだけど、残念ながらこっちはそこまで引きつけられなかったんだ。だがクローバーワークスがしっかりとした仕事をしてくれたおかげで、ちょっと楽しみになってきた。最終的には自分の中で今季上位アニメに入りそう。驚くほど素晴らしい第1話だった。クローバーワークスは原作を徹底的に磨き上げ素晴らしいアニメ化をしてくれた。この素晴らしい作画、絵コンテ、演出に関わった全てのスタッフに敬意を表したい。これはジャンプ漫画のアニメ第1話だぞ。1話の出来で作品のクオリティを判断すべきではないことを肝に銘じておくように。たとえクオリティが 80% 程度に落ちたとしても、この作品は鬼滅の刃を超えジャンプ原作アニメの最高傑作になる可能性はある。ただし、おそらくこの1話で予算の 80% が吹っ飛んだ。本当に難しいのは一貫性を保つことだよな。わずか22分の間にコメディ、ホラー、アクションと目まぐるしく変化しつつ、その全てが一貫して見事なアニメーションで描かれている。特に期待していたアニメでもなかったけど、作画がすごい良くて、ストーリーも興味を引いた。さあここからどんな展開を迎えるのか見届けようじゃないか。映像のあまりの素晴らしさにびっくりした。次回が楽しみでしょうがない。この第1話はあまりに素晴らしすぎた。クローバーワークスがまたまた自身の限界を超えてきたね。特に動きの演出が秀逸でウィンドブレイカーを思い出した。それにしてもボールから切断された首への移行には驚かされたよ。以上で海外の反応を終わります。とりあえずギリギリには放送前に出すことができてよかった。全くノーマークで何も知らない状態で見たので今後もまとめるかは未定ですが、とりあえずこの1話を見たら久々に海外の反応をまとめたい欲求に駆られたので急遽やってみました。あと思った以上にダークな内容でそっちもよかった。
海外に気が合うようにまったりできる日常系アニメみたいな感じかと思ってたら、割と今できるギリギリあたりを攻めててすげえって思った。ただそれに関しては合間に挟まるギャグとかエンディングテーマとかを見るに、あんまり残酷なのは期待しないでね。っていう制作側のメッセージにも見えたんですがどうなんでしょう？まああの作画の素晴らしさが維持されるのであればいろんなものが予想と違っても最後まで楽しく見れそうな予感はする。とはいえそこが一番難しい可能性もありますが。ということでこの動画が面白かった人、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。Thank you so much for the video! I'm a subscriber, thank you so much. I don't know about this anime, but it looks interesting. I just finished watching the recent season of Kimetsu no Yaiba. And the season just ended. I'm thinking of watching another anime series. Do you guys have any suggestion? What is your favorite anime series? Please let me know in the comment section. Well, anyway, thank you so much to the uploader of the video. I'm a subscriber. And to all my viewers, 一緒に見てくれてありがとう。皆さん、気をつけて。またねー。